日々の情報ミニ番組3分、今おすすめのものや情報を3分間でご紹介しますよ。今回は神戸トワロード中央生態や健康に役立つ商品の開発販売をしているジャパンオリエンタルメディカル株式会社体の使い方研究所初 A シリーズのおすすめ商品をご紹介しましょう。スタジオにはジャパンオリエンタルメディカル株式会社の代表足立裕二先生にお越しいただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。まずはこちらのマスクのご紹介です。ここからはアンバサダーでプロゴルファー渋野日向子選手が全英女子オープンで優勝した時にキャディーを務めた青木翔ツアープロコーチにも登場していただきます。よろしくお願いします。お願いします。足立先生、こちらどんなマスクなんですか？マスク内に熱がこもって蒸れる、顔が熱くて息苦しい、メガネが曇る、鼻のお化粧が取れるといったお悩みを解消する仕切りのあるマスクです。内側のこれは呼吸の熱気を防ぐ仕切りなんですね。はい、さらにこちらに曲げ伸ばし自在のボーンが入っているので立体型をキープしたり、両脇にある空気の通り道を閉じたり、外ではつまんで曲げて空気穴を作ったりすることで呼吸を楽にしてくれるんです。あ、素材が柔らかくて肌触りがいいですし、息がすごくしやすいです。メガネをかけても曇らないのがいいですね。手洗い洗濯で繰り返し使えますよ。ここからはアンバサダーで神戸のフレンチレストラン北のクラブの楠木美香社長とご紹介していただきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、続いてはこちらのキャップですが、一体どうやって使うものなんですか？こちらは目元のシワ、たるみを引き上げる上げ顔キャップです。かぶって目元で止めて引っ張り上げることでお顔のリフトアップ効果が期待できます。かぶった状態でテレビやネットを見ながら、家事をしながら、寝ながら、それを繰り返すことで引き上げフェイスを癖づけます。かぶって最後に引っ張って、あー、すごい引き上げ実感。こちらも手洗いで繰り返し使います。体の使い方研究所初 A シリーズ、呼吸を楽にする仕切りのあるマスクと目元引き上げ上げ顔キャップ、ぜひチェックしてみてくださいね。